音なんだけど、まずは外から攻めてみますね。今ちょっといろいろ休んだけど、大体隙間コンマさんだから、まあ理想的な位置にいることは確かなんだよな。コンマ2ぐらいにしちゃおうかな。これだけでいいか。どれどれ音が変わるか。よし。どれどれどれ。すごい毛が生えてるな。